車と同じです。はい。釣りをしてる人がいますから、岸からだいたい50メートルぐらい離れて走ってください。今止まってる状態ね、はい、全身で動き始めます。動き始めたらこのレバー、アクセルいっぱい上げてください。それだけです。はい、どうぞ。